本人志の会大阪の夜がゲスイゲスゲス偉いじゃ。さて松本へのオナゴ上納システムの証言が文春や SNS に発言され、もはや事実無根とは何ぞやという状態になりつつあるこの松本人志自衛加害疑惑なんですが、今回は吉本の町関西のお話。文春によると2019年、結構最近、クロスバー直撃とかいうコンビの渡辺39歳っていうマイナー芸人が友人を通じ大阪在住のリーコさんを誘い出し、高級ホテルで超 VIP との部屋飲みと言われる飲み会に参加。超 VIP だから今日の飲み会のこととは誰にも言わんといてなと渡辺はリーコさんにそう告げる。そう、悪質なのはこのビップが誰か知らされないまま渡辺に誘導され、ザ・リッツ・カールトン大阪のエレベーター内で渡辺は真剣な表情でこう告げた。携帯電話はあんまり触らんといてな、 SNS とかにあげるのは絶対やめてって出た口止め。しかしスピードが小沢と違い、スマホを取り上げたりはしない。エレベーターで36階に上り、エグゼクティブスイートに到着。そこで出迎えたのはビットコイン芸人の田村健二50歳だった。やあ、オナゴのバケツリレーか。そしてそこにあぐらを書いていたのはダウンタウン松本。テーブルにはポテト、サンドイッチ、パスタなどのルームサービスが並ぶ。そしてタムケンが作ったハイボールで乾杯し、部屋飲みスタート。そしてリーコさんはこう話す。男性陣は放送作家 X さんを加えて4人。その3日前にお笑いコンビチュートリアルの徳井さんが東京国税局から申告漏れを指摘されたという報道がありました。松本さんはそのことについて、俺は税理士を雇って税金対策しっかりしてるからな、あれはあかんわと言っていました。松本はルームサービスには手をつけず、筋肉が分解されへんようにと気丈に置かれたチーカマとゆで卵をひたすら口に運ぶ。いや健康で。そして好きな男性のタイプなどを聞かれた後、私たちが松本さんはどういう人がタイプなんですかと質問したら、俺らのことはええねんとめんどくさそうにしていた。確かにタイプ聞かれて聞き返すこのオナゴ、なかなかイラッとするね。そしてタムキンは、田村は必要に松本さんとかええやろときっしょいフォロー。和やかに会話進んだが、約2時間後に異変が起きた。タムキンタイム入りまーす。出たー、これが噂のタムキンタイム。そして例のごとく一人一人を寝室に呼び出し質問を繰り返す。今日誰がよかった、今から誰と二人で飲みたい、松本さんはどうと知恵的な意図を察したリーコさんが、みんなで飲みたいですと松本とのツーショットを拒むと、田村は必要に松本さんとかいいやろと畳みかける。リーコさん曰く、やっぱり最後はこういう目的のために呼ばれたんだと思いました。結局私の友達が松本さんと部屋に残ることになり、私を含めて全員が部屋を出ることになりました。別れ際田村さんが、はいこれと3000円のタクシー代だけ渡され帰らされました。安ー。別れる直前、田村はリーコさんへ向き直りこう忠告した。今日のことは絶対言わんといてなーってこそこそするなよ田村。文春は吉本興業に対し松本のチェー接待について改めて質問状を送ると、回答はなく次のような連絡があっただけだった。うん、質問状になるような事実を記載して新たに名誉を毀損する記事を発売されるのであれば当然に法的措置を講じると超強気。田村は田村検体も否定、しかし飲み会の事実は認めたって話ですが、話によるともはや松本人志は孤立状態になってて、なんでかってまっちゃんは裸の王様状態で自分一人で文春と戦う姿勢だとか、今の吉本社長がもともとまっちゃんの射程みたいなものだし、テレビ局も己の自由自在だと勘違いしていたまっちゃんがまさに島田紳助と同じような状態になるとは、結局女かよダサいって思うよね。しかし紳助は会見を開いた。何なんだろうねこの違い。そんで日刊現代がこれは第二のジャニーズやんけって報じてて、松本が女性をタレと呼んでいたことや、吉本興業の幹部社員が若手芸人に対して昨日どうだった、タレ見つかったなどと話していたことに注目。芸能関係者が記事の内容が事実なら組織的に松本の地位加害を黙認してきたということになり、これはまさにジャニーズ事務所と同じ構図と指摘。昨年のジャニーズ問題以降、国営の人権リデュー人権リデュー の考え方が浸透し、企業や自治体も取引先の人権侵害を広く相互監視し、その防止や改善に努めなくてはいけないという考え方が一般的になっています。特に地位加害に対しては非常に厳しい。裁判の結果を待つまでもなく、スポンサー企業はリスクヘッジのため及び腰になる。今後側近芸人のさらなる関与や組織的な黙認という関与の事実が明るみに出れば、問題は松本個人にとどまらず、スポンサー企業が吉本興業に説明を求める事態に発展する可能性はありますと語り、吉本興業にも波及する恐れがあるという。ほんとジャニーズ状態。今ねラジオでノリオ師匠が吉本の対応に第一歩事実無根だと言ったのが失敗だと言ってるよね。事実無根とは根も葉もない状態なわけあるかいと言ってたけど、私もラジオ全部聞いたけど、テレビと松本人志が力をつけていた背景も話してたよね。現在多くの芸人が松本人志を擁護して週刊文春を責めているけど、文春がどれだけの悪事を暴いてきたのかって思うよね。文春が正義ではないにせよ必要性はあると我思うぞよ。てかったー。